阪神甲子園球場です。阪神タイガース対読売ジャイアンツ、この一戦をお送りいたします。タイガースの先発はベテラン江夏、対するジャイアンツの先発はベテラン江川、以上の両先発。さあ、まもなくプレイボールです。左の江夏、マウンドに上がりました。まずは立ち上がりに注目しましょう。まずは1回の表、トップバッターは高橋。背番号24。第9。投げた。ボール。投げた。ストレートはボール。第3球を。投げた。打った。ライトの右。ヒット。高橋、いいバッティングを見せました。さあ、ノーアウトで先制のランナーが出ました。バッターは2番篠塚、打ちました。第2球、投げた。ボール。第3球を投げました。打った。痛烈な当たり、抜けた。中継、篠塚ナイスバッティングです。タイガース先制のピンチを迎えます。ノーアウトランナー一塁二塁となりまして、おお、タイガースいきなりピンチを迎えています。初球空振りから投げました。打ちました。ファールボール。第3球を投げました。ボール。第4球を投げました。ストレートはボール。外角高め。第5球投げました。ボール。投げた。ボール。フォアボール。これで満塁です。バッターは4番長島。ネクストバッターサークルに控えている。初球出てた。ピッチャー返し、抜けた。センターバックホーム。ジャイアンツまずは初回先制。長島タイムリーヒット。タイガースなおもピンチが続きます。リプレイで先制の場面をご覧いただいています。さあ、ノーアウト満塁という場面で松井、第9投げた。パワーカーブ見送ってストライク。第2球投げた。打ちました。痛烈。打球はそのまま伸びていく。レフトへ大きいぞ。届いた。ホームラン。ホームラン。満塁ホームラン。レフトスタンドへ吸い込まれていった。5対0。ジャイアンツリードを5点に広げます。チームメイトが迎えます。さあ、リプレイです。バッターは6番阿部。背番号10。第9投げた。初球外れてボール。さあ、次の投球投げた。打ちました。あっと引っ掛けた。センター方向へ持っていきましたが、赤星掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは7番吉村。第9投げました。初球空振り、いきなり153キロ。第2球アウトロー、際どい球、ボール。第3球は真ん中にストライク。第4球を投げました。外れた。ボール。第5球投げました。153キロ直球、空振り三振。バッターは8番新岡。第9背番号7投げました。打ちました。初球打ち、真由美余裕があります。ライト方向へ持っていきましたが、取ってアウト。スリーアウトチェンジ。1回の表が終わって5対0タイガース先制点を奪われています。右の江川、マウンドに上がります。自分のペースで投げることができるかが鍵となりそうです。1回の裏、5点を追いかけます。タイガース攻撃に入ります。先頭バッターは赤星、投げました。見送ってボール。投げた。空振り。
投げた、ボール。次が4球目、投げた、4球目ストライク。さあ5球目、打ちました。レフト方向へ持っていきました。レフト掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番吉田。第1球ストレートはボール。第2球投げた、打ちました。ライトへの浅いフライになった。ライト取りました。これで2アウト、ランナーありません。左バッターボックスは3番バース。第1球投げた、初球外れてボール。投げました、縦のカーブ見送ってストライク。投球はこれから3球目、空振り。バッター追い込まれました。次が4球目、投げました、高めボール球打った。ファースト右、おお、掴んだ。一塁へ送る、江川取ってアウト。スリーアウトチェンジ。江川今日は無難な立ち上がりです。ジャイアンツこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターはピッチャー江川、投げました、ボール。第2球ボール、高め。第3球を投げました、3球目空振り。第4球を投げました、インロー際どい球、ボール。投げた、カーブは空振り。第6球は打ちました、これは内野ゴロ。掛布ボールを掴んだ。サードから一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。打順は1番に帰って高橋。第9投げた、ボール。第2球投げた、打った。打球は三遊間へ、吉田取った、セーフ。一塁はセーフ、記録はヒット。バッターは2番篠塚、これが2度目のバッターボックス。第1球初球パワーカーブ、空振り。第2球投げた、ボール。投球はこれから3球目、決まってストライク。第4球を投げた、変化球、空振り三振。低めの変化球でスイングアウトを取りました。さあバッターとしてはチャンスをものにしたい。第1球投げました、初球決まってストライク。まずは決めてきました。1球目ストライクから投げました、パワーカーブはボール、外角へ。第3球を投げました、決まったストライク、追い込んでいます。一塁へ一つ牽制球を送りました。タッチセーフ、投げました、外角高め際どい球、ボール。第5球投げました、内角際どい球、ボール。第6球を一塁ランナー自動的にスタート、打ちました、ピッチャー返し、抜けた。おお、いいバッティングを見せました。ピンチを広げてしまいました。ランナー2人を置いて迎えるバッターは長嶋。第2球投げた、打った、レフトへのフライだ、掴んで、これで3アウトになります。江夏見事に流れを断ち切りました。タイガース、このまま勢いをつけたいところ。4番サード、第1球背番号、投げた、打ちました、ファール。第2球投げた、見送ってボール。投球はこれから3球目、直球ストライク、インハイへ。第4球を投げた、ボール。第5球投げた、内角外れてボール。投げました、158キロ直球、空振り三振。バッターは5番岡田。第1球ストライク、ジャイアンツここは引っ張りに警戒します。第2球投げました、ボール。投球は3球目、投げました、打った、
第4球を投げました。打った、左中間へのフライですがレフト取りました。これで2アウト、ランナーありません。右バッターボックスは6番田淵。第1球投げました。1球目ストレート空振り、いきなり156キロ。投球これから2球目、外角高め際どい球ボール。第3球を投げた、打ちました、ライトフライ、飛距離は出ていません。取ってこれで3アウトチェンジ。タイガース三者凡退に打ち取られました。2回が終了しまして5対0です。3回の表ジャイアンツ攻撃に入ります。この回の先頭バッターは松井、外を際どいボール。第2球投げた、打ちました、十分ご注意ください。投球は3球目投げた、打ちました、追い込んで第4球を投げた、打った、内野ゴロ、バース、ボールを取る、バース、ベースを踏んでワンアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは6番阿部、第1打席はセンターフライに倒れています。第1球外角低め、見送ってストライク、いきなり152キロ。第2球ボール、タイガース、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第3球を投げた、打ちました、サード前方のフライになりました。掛布、落下点に入った、掛布取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは7番吉村、今日2度目のバッターボックス、投げました、初球打ち引っ張った、切れていきます、ファール、初球ファールから投げました、ボール。第3球を投げました、打った、レフト前進、レフトフライ、飛距離取りました。これで3アウト、江夏3人でピシャリと抑えています。3回の表が終わって5対0です。3回の裏5点を追いかけます。タイガース攻撃に入ります。トップバッターは金本、第1球決まってストライク、いきなり155キロ。さあ次の投球投げました、アウトロー、直球は外れてボール。第3球を投げました、打ちました、破った、金本ナイスバッティングです。右バッターボックスは8番真由美、第1球初球空振り、いきなり158キロ。第2球投げた、見送ってボール。第3球を投げた、3球目空振り、次が4球目、投げた、高めボール。次が5球目、外れた、ボール。投げた、打ちました、破ってった、中継、マイミいいバッティングを見せました。さあチャンスを広げました。ノーアウトランナー一塁二塁となりまして、江夏第2球投げた、打った、セカンドゴロ、ゲッツーになるか、二塁送球、二塁フォースアウト、ショートから一塁送球、アウト、ダブルプレイ、タイガース、なおもチャンスが続いています。投げました、第2球投げました、引っ張った、スタンドに入りました、ファール。第3球を投げました、打ちました、一二塁間の当たり抜けた、タイガース点差を4点に縮めました。赤星タイムリー。さあこれで2アウトランナー1塁、バッターは2番吉田、初球引っ張った、レフト線にボールが飛んでいますが、ファールボール、投げました、直球ストライク、アウトローへ、バッター追い込まれました。追い込んでから投げました、打った、引っ張った、レフトの左、ファール、投げた、インロー、外れてボール。さあ投球は5球目、投げた、見送ってボール。一塁牽制球を送ります。一塁タッチセーフ。さあ6球目投げた、高めボール球打った、二岡交代、落下点に入った、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。序盤終了しまして5対1、タイガースこの回1点を返しています。ゲームは中盤戦に入ります。先頭バッターは二岡、第1打席はライトフライに倒れています。第1球1球目ストレート空振り、いきなり153キロ。第2球打ちました、ファールボール、
投球は3球目。投げた、打ちました、いい当たり、一、二塁間抜いていった。新岡ナイスバッティングです。バッターはピッチャー江川。第1球投げた、低め際どい、ボール。第2球投げました、あーっとショーフライになった、ピッチャー取りました、送りバント失敗。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。打順はトップに帰って高橋投げました。第2球ストレートはボール、投げました、空振り、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。追い込んで投げました、打った、投球これから5球目。インコースストレートは外れてボール、投げました、打ちました、ライトへのフライだ、掴みました、中継。これで2アウト、ランナーは1塁変わりません。バッターは2番篠塚、今日3打席目、初球を打ちました、抜けた、篠塚いいバッティングを見せました。ピンチを広げてしまいました。さあバッター、チャンスをものにできるか。投げた、初球空振り、いきなり153キロ。第2球投げた、ボール。タイガースここは引っ張りに警戒します。投球はこれから3球目。打った、ショートバウンド、一塁送球、吉田うまくさばいています。スリーアウトチェンジ、江夏やりました。タイガースこのまま勢いをつけたいところ。タイガースこの回はクリーンナップからの攻撃になります。トップバッターはバース、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。1球目ストレート空振り、いきなり157キロ。さあ次の投球、ボール。投球はこれから3球目、低めの球空振り、タイミング合いません。第4球を投げた、縦のカーブ、ボール。第5球投げた、打ちました、右中間へのフライですがライト前進、ライト掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。左バッターボックスは4番掛布。第9投げた、ストレートはボール、まずは外角。第2球投げました、ボール、高め。投球はこれから3球目、空振り。第4球を投げました、ボール。投げました、5球目空振り。次は6球目、投げました、打ちました。第7球を投げました、打ちました、左中間へ持っていきましたがレフト掴みました。これで2アウト、ランナーありません。右のバッターボックスは5番岡田。第1打席はレフトフライに倒れています。第1球初球縦のカーブは空振り。第2球投げた、ボール。第3球を投げた、外れた、ボール。第4球を投げた、インコース引っ張った、ファール。投球これから5球目、ボール。投げた、これは外れてフォアボール。バッターは6番田淵。第1打席はライトフライに倒れています。第9投げた、縦のカーブ、ボール。第2球投げました、打ちました、ファール。第3球を投げました、決まった、ストライク。バッター追い込まれました。追い込んでから第4球をアウトコース低め、見逃し三振。4回までが終了しまして5対1ジャイアンツ、4点リードは変わりません。5回の表ジャイアンツ攻撃に入ります。この回のトップバッターは長嶋。第9球第2球打った、第3球を投げました、一つ外した、ボール。第4球を投げました、打ちました、ファールボール。第5球投げた、見送ってボール。第6球を投げた、
打ちました。さあ7球目投げた、ボール。タイガース、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第8球を投げた、打った、これは内野ゴロ。バース掴んだ、バース自分でベースを踏んでアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは5番松井、これが3度目のバッターボックス。第9打ちました。タイガース、ここは引っ張りに警戒します。第2球投げた、ボール。投球はこれから3球目空振り。タイガース、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。次が4球目投げました、ストレートはボール。第5球投げました、ジャストミート。岡田ボールを掴んだ、一塁送球アウト。松井、いい当たりでしたがセカンド正面。これで2アウト、ランナーありません。バッターは6番阿部、今日はセンターフライとサードフライ。第9投げました、初球カーブは空振り。第2球投げました、流し打ち、どうだ、切れていきます、ファール。第3球ボール。第4球を投げました、ボール。タイガース、ここは引っ張りに警戒します。次が5球目ボール。第6球を投げた、内角低め、見逃し三振。江夏、最後は見逃し三振に仕留めました。5回の表が終わって5対1です。5回の裏、4点を追いかけます。タイガース攻撃に入ります。先頭バッター金本、第9打ちました、アルボール。ジャイアンツ、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球打った、第3球を投げた、高め際どい、ボール。第4球を投げた、ボール。第5球投げた、三振。2者連続三振になりました。バッターは8番真由美、第9投げた、外れた、ボール。第2球投げました、打ちました、抜けた、前にナイスバッティングです。今日これで2打数の2安打。バッターは代打ヒア、第9投げました、ストレートはボール。第2球投げました、ボール。投球は3球目投げました、インハイ際どい球、ボール。第4球を投げました、打って出ました、打球は右中間に上がっている、スライディングキャッチ、ファインプレー。ランナー一塁に戻ります。これで2アウト、ランナーは一塁変わりません。投げた、ストライク、いきなり158キロ、初球ストライクから。第2球投げた、見送ってボール。一塁へ牽制球を送ります、タッチはセーフ。第3球を投げた、インロー際どい球、ボール。次が4球目投げた、見送ってストライク、追い込んで投げた、見送ってボール。次が6球目ランナースタート、打ちました、ファール。第7球をランナースタート切った、高めボール球打った、ライナーだ、クリーンヒット。前に2塁回って3塁へ、中継、セカンドから3塁送球。タイガース、点差を3点に縮めました。アク欲しい、タイムリースリーベースヒット。これで今日は3打数の2安打。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは2番吉田、今日はライトフライとショートフライ、投げました、ボール。まずアウトコース低め。第2球投げました、ストレートはボール。第3球を投げました、打ったい当たりだ、ピッチャー返し、抜けた。タイガース、点差を2点に縮めました。吉田タイムリーヒット、初安打。リプレイをご覧ください。
バッターは3番バース。今日はファーストゴロとライトフライ、投げました。一塁牽制、タッチセーフ。第2球投げました、ストライク。第3球を投げた、ボール。投げた、4球目ストライク。第5球ランナースタートを切った、投球ボール、キャッチャー二塁、これは楽々セーフ、盗塁成功です。先ほどのプレーです。第6球は低め、空振り三振。最後は伸びのあるストレート。さあリプレーです。前半が終わりまして5対3、タイガースじわりじわりと点差を縮めています。江夏降板、左の遠山、今日2番手としてマウンドに上がります。今日は頼もしいピッチングを見せてくれるのか。試合は後半6回に入ります。トップバッターは吉村、今日は三振とレフトフライ。第1球ボール、第2球投げた、決まってストライク。第3球を投げた、内角、外れてボール。第4球を投げた、真ん中にストライク。第5球投げました、ボール。さあ6球目打ちました、センター落下点に入りました。掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは8番新岡、今日3打席目。第9投げました、ボール。第2球投げました、変化球ストライク、高め。第3球を投げました、スラーブはボール。第4球を投げました、スライダーボール。投げた、打った、吉田取った、一塁送球アウト、新岡いい当たりでしたがショートゴロに終わっています。これでツーアウト、ランナーありません。バッターはピッチャー江川、ボール。第2球投げた、スライダー空振り。投げた、引っ張った、三塁線フェアだ。中継、打ったバッターは一塁蹴って二塁へ、バッターランナー二塁でストップ、江川ツーベース。今日2本のヒットを放っている高橋。第9投げた、低め、スライダーは外れてボール。第2球シュートはボール。投げた、空振り。第4球を投げました、外れた、ボール。第5球投げました、打ちました、これはいい当たり、伸びた、伸びていった、ホームランだ、ホームラン、ツーランホームラン。白球は無情にもレフトスタンドへ、変化球を完璧に捉えられました。7対3、ジャイアンツリードを4点に広げます。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは2番篠塚、今日はここまで3打数2安打1三振。第9投げました、決まった、ストライク。まずは入れてきました、1球目ストライクから投げました、内角低め見送ってストライク、これで追い込みました。追い込んでから投げました、ボール。投げた、ボール。次は5球目、投げた、打ちました、サード右抜けるか、掛布ボールを取る、一塁送球アウト、スリーアウトチェンジ。6回の表が終わって7対3、ジャイアンツリードを4点としています。6回の裏タイガース攻撃に入ります。先頭バッターは掛布、今日は三振とレフトフライ、打ちました。第2球投げた、直球空振り。第3球を投げた、流し打ち、切れていきます、ファール。第4球を投げた、打った、ファールボール。第5球
投げました。ボール。投球はこれから6球目。打ちました。スタンドに入りました。ファール。投げました。ストレートはボール。投げました。見逃し三振。右のバッターボックスは5番岡田。今日はレフトフライとフォアボール。第1球カーブ見送ってストライク。さあ次の投球。投げました。ボール。ジャイアンツここは引っ張りに警戒します。投げました。アウトコース低め、直球は外れてボール。さあ4球目。打った。痛烈な当たり。篠塚掴んだ。セカンドから一塁送球。アウト。岡田いい当たりでしたがセカンドゴロに終わっています。これで2アウト、ランナーありません。バッターは6番田淵。今日はライトフライト。初球打った。右中間へ持っていきましたがワンバウンドヒットになる。打ったバッターは2塁へ向かった。田淵ツーベースヒット。今日初めてのヒットになりました。バッターは7番金本。第9見送ってボール。ジャイアンツここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球投げた。ボール。低め。第3球を投げた。インコース高め。空振り。第4球を投げた。打ちました。ピッチャーの頭上掴んで、これで3アウトになります。リプレイをご覧ください。タイガースセカンドランナー残塁。中盤まで終了しまして7対3です。ゲームはいよいよ終盤戦に突入します。トップバッターは王。ボール。第2球シュートはボール。インローへ。第3球打ちました。ショート右の当たり。遠山ボールを掴んだ。アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは4番長嶋。今日はここまで3打数1安打。第9投げた。初球に送ってストライク。第2球投げました。インローへ。変化球外れてボール。第3球はあっと、いった、一直線、入った入った。ホームラン。ソロホームラン。レフトスタンドへ吸い込まれていった。素晴らしい一発をベンチも祝福。先ほどのプレーです。左バッターボックスは5番松井。今日4打点を挙げています。第9投げました。ボール。さあ次の投球。投げました。インローを見送ってストライク。第3球を投げました。ストレートはボール。インコース低め。次が4球目。投げました。インロー空振り。投球これから5球目。打った。ファール。第6球を投げた。外角低め。シュートは外れてボール。第7球を投げた。打ちました。いい当たり。抜けた。松井いいバッティングを見せました。遠山降板。マウンドに上がったのはウィリアムス。今日3番手としてマウンドに上がります。期待しましょう。注目の投球です。バッターは6番阿部。今日はここまで3打数ノーヒット、1三振。第9投げた。スライダーはストライク。投球これから2球目。ボール。第3球は渾身のストレート。空振り。追い込んでいます。第4球を投げた。打ちました。吉田取った。セカンドフォースアウト。ショートから1塁送球。アウト。ゲッツー。スリーアウトチェンジ。満員の甲子園、スタンドからジェット風船が勢いよく舞い上がりました。江川降板。左の山口、今日2人目のピッチャーとして登板です。
今日は配球にも注目したいと思います。7回の裏、タイガースラッキーセブンの攻撃。この回の先頭バッターは真由美。第1球、第2球、投げた、外のボール球だった。長嶋ボールを取る。サードから一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。ピンチヒッターは藤田に代わりまして、藤田背番号6。第9投げました、リンローギリギリいっぱい、ストライク。第2球、スライダーボール。投球は3球目、投げました、ボール。投げました、決まってストライク。第5球、投げました、打ちました、破った。藤田ナイスバッティングです。バッターはトップに返って赤星、今日2打点を挙げています。第9、第2球、投げました、外、外れてボール。第3球、ストライク、投げた、空振り。次が5球目、投げた、打った、ファウルボール。第6球を投げた、ボール。第7球を投げた、打った、流し打ち、ショートバウンド取った。サードから二塁送球、二塁フォースアウト、セーフ。一塁はセーフ、ダブルプレーなりません。バッターは2番吉田、今日4度目のバッターボックス。一塁タッチセーフ。第9投げた、ボール。さあ次の投球、投げました、打ちました、鈍いゴロ。篠塚掴んだ、一塁送球、アウト。スリーアウトチェンジ。一塁ランナー赤星残塁に終わりました。7回までが終了しまして8対3です。ウィリアムス降板、右の藤川今日4番手としてマウンドに上がります。どういった立ち上がりを見せるか。8回の表ジャイアンツ攻撃に入ります。この回のトップバッターは吉村、今日はここまで3打数ノーヒット、1三振。投げました、外角高めいっぱい、ストライク。いきなり153キロ、ボール。第3球は見送ってストライク、追い込んで投げました、ボール。次が5球目、ボール。第6球を投げました、見逃しの三振。バッターは8番新岡、今日はここまで3打数1安打。投げました、初球空振り、カーブに全くタイミング合いません。1球目空振りから投げた、インコース引っ張った、レフト線に飛んでいますがファール。第3球を投げた、打ちました、ファールボール。次が4球目、投げた、ボール。アウトコース高め。第5球、投げた、ボール。第6球を投げた、打ちました、三遊間。吉田ボールを掴んだ、一塁送球、アウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターはピッチャー山口。第9、山口、ボール。第2球、決まった、ストライク。第3球は外れた、ボール。次が4球目、投げました、直球ストライク、アウトコースへ。さあ5球目、高め、空振り三振。藤川最後は見逃し三振に仕留めました。8回の表が終わって8対3です。さあここは守備を変えてくるようです。タイガースこの回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターはバース、チェンジアップはボール。第2球、シュートはボール。第3球を投げました、空振り。
第4球を投げました。4球目ストライク。第5球投げました。打った。さあ6球目投げました。ボール低め。第7球を投げた。アウトコース低め。空振り三振。左バッターボックスは4番掛布。今日はここまで3打数ノーヒット、2三振。投げた。初球すっぽ抜きました。第2球投げた。見送ってボール。第3球を投げた。スライダー空振り。第4球を投げた。打ちました。内野ゴロ。坂本取った。ショートから一塁送球アウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは5番岡田。第1球投げました。初球空振り。ジャイアンツここは引っ張りに警戒します。初球空振りから投げました。またも空振り。投球は3球目投げました。ボール。第4球を投げました。打った。引っ張った。レフト線にボールが飛んでいますがファール。第5球投げました。打ちました。これは内野ゴロ。坂本ボールを取る。一塁へ送る。アウト。スリーアウトチェンジ。タイガースわずか3人で攻撃が終わりました。8回の裏が終わりまして8対3です。さあいよいよ最終回。この回の先頭バッターは高橋。今日は3安打猛打賞。第1球初球空振り。第2球投げた。ボール。第3球を投げた。ボール。投げた。ボール。さあ投球は5球目投げた。低めのボール引っ掛けた。センター前に出る。赤星掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。先ほどからショートの守備に入っています。坂本第9投げた。低め外れてボール。第2球外角高め見送ってストライク。第3球を投げました。打った。右中間へのフライ。赤星余裕があります。取りました。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは3番王。第9投げました。決まってストライク。1球目空振りから投げました。ボール。タイガースここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。投げました。アウトコース低め空振り。ワンボールツーストライク。追い込んでいます。第4球は外れた。ボール。第5球投げました。ボール。投球はこれから6球目外角低め見逃し三振。藤川最後は見逃し三振に仕留めました。9回の表が終わって8対3です。9回の裏5点を追いかけます。タイガース攻撃に入ります。トップバッターは田淵。第9見送ってボール。ジャイアンツここは引っ張りに警戒します。第2球投げた。ボール。第3球を投げた。3球目ストライク。ジャイアンツここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第4球を投げた。低め。ボール。次は5球目打ちました。レフトへのフライになった。レフト前芝取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは7番金本。これが4度目のバッターボックス。投げた。見送ってストライク。第2球投げた。ボール。ジャイアンツここは引っ張りに警戒します。第3球を投げました。スライダー。ボール。第4球を
投げました。インハイ際どい球、ボール。第5球投げました。打ちました。坂本掴んだ。一塁送球アウト。ここは意地を見せてほしい。バッターは8番真由美、タイガース。最後のバッターになるのか。第9投げました、ボール。第2球投げました、ストライク。第3球を投げた。3球目空振り。なんとか意地を見せてほしいところです。第4球を投げた。きた、いった、一直線、入った入った、ホームラン。ソロホームラン、レフトスタンドに叩き込んだ。ヒットを逃しませんでした。タイガース1点返しました。さあチームメイトからも祝福を受けます。さあリプレイです。代打は今岡。に代わりまして今岡。第9投げた。初球空振り。ジャイアンツここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球投げた。アウトロー際どい球、ボール。第3球を投げた、ボール。投げました、見送ってストライク。追い込んでから第5球投げました、引っ張った、ライナー破った。今岡いいバッティングを見せました。山口降板。ここでマウンドに上がったのは隅。今日3人目のピッチャーとして登板です。今日はどんな投球を見せてくれるのか。打順は1番に帰って赤星。今日はここまで4打数2安打。初球スライダー空振り。第2球アウトロー、ボール。第3球を投げました。インコース低め、スラーブ外れてボール。第4球を投げました、打った、抜けた、中継。赤星ナイスバッティングです。今日これで5打数3安打。チャンスをものにできるか。第9投げました、初球空振り。さあ次の投球投げた、ボール。第3球はスラーブはボール。投球これから4球目、ストライク。第5球投げた、打ちました、フラフラッと上がった、ショート落下点に入りました。取りました、ゲームセット。タイガース敗れました。さて本日のヒーローは松井。今日4打点を挙げる活躍を見せました。本当に今日は大活躍でした。ご覧いただきました一戦は8対4タイガース敗れました。勝利投手は江川、敗戦投手は江夏。タイガース今日のゲームは残念な結果となりました。次は奮起してくれることに期待しましょう。実況担当は堂前秀夫で甲子園球場からお伝えしました。